日何件も投稿するやつ76行くとちょっとだけやります。って何なの、一日何件も投稿するやつって何なの。毎日日記記すことは素晴らしいが、毎日読んでくれていうのはなかなか暴力。自慢話嫌われるって知らないのかい。お昼に何食ったかなんて誰が興味あるんだい。ツイッターはクズがやるから遠慮して、すごい喜んでくれてるんで最後まで行くと思います。一日に何件も投稿するやつって何なの。あなたのこと好きなのにがっかりするぜ。誰にでも言いたいことあるわけじゃない。全部見たら自分の記事書く暇がない。だけど今度はやったもん勝ちだから、嫌われるほどに愛されていく。
白系のやつの方がいいかな。次はですね、この間の観客さんが、あ、そうだ、この間なんだけど、アーティスト、ゲルさんのご機嫌 TV ってやつで、YouTube 番組をね、ナインティーンスでゲルさんと、ナインティーでやってまして、それにゲストを参加させていただいて、でそれで、それと、あとこのイベントに向けてなのか、観客さんがね、漫画というかイラストを投稿してくれましてですね、それでそのイラストに僕が地下アイドルとかガールズポップとか大好きみたいなことを言ってるんですね。まあ確かにそうなんですよ。ありがとうございます。言わしないでくださいね。というわけでだいぶひどい歌なんですけど、20個下のアイドルと付き合いたいっていう感じがあるので、それを使いたいんですけど。5歳ですか？25歳ですよね、小森さんね。24歳ですね。24歳だね。はい、4歳か、そしたら付き合いたい。25下のアイドルと付き合いたい。25下のアイドルと付き合いたい。本当は乃木坂がいい。妥協して20個下のアイドルがライブにさ、20歳のさ、アイドルが来たんだ。若さ恥じてる可愛さにみんなニコニコ、
テストとかにたくさん落ちてすげえ悔しくて作った曲があるんですけど、最近、まあ、コンテストじゃないんですけど、すごい出たかったイベントに出れないことになりそうになって、それでリニューアルされた曲で、敗北を極めた男という曲がありますので、それからやってみたいと思います。俺の愛に気づかない残念な奴らだ。正義が勝つのは負ける方も正義だから、どっちが正しいかなんて明日にやったら変わってる。敗北を全部僕がどうせ僕の作った曲なので、まあ、あと他の僕が出してるので別に遠慮なく遠慮なく遠慮なくというか、はい、僕の CD みたいなものなんですけど、1曲目と2曲目が入ってるやつが優勝曲でしょ。 で、はい、で次歌う最後歌う働きたくないというレベルが入ってる CD がありますので、もしよかったら、はい、僕の CD ってことはないですね。たくさんの人の協力のもとに作られているので、はい、じゃあ最後は働きたくないなんですけれども、あのコール&レスポンスがありましてですね、はい、サビで働きたくない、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 というふうに、はい、もしね働きたくない方がいたら、やっていただけると多いです。はい、働けたくない、働きたくない、
あたや俺毎日毎日残業して負け夢も希望も大きい健康もそこを売り払ったもしも二十歳そこそこの頃会社辞めていたらなもしも三十歳で生きて持ってたらなでした。ありがとうございました。
次は初めましての小籔舞亭さんです。よろしくお願いします。